はい、皆さんおはようございます。いつも視聴いただきありがとうございます。今回はですね、こちらのホワイトクローバー、白爪草についてお話ししていきたいと思います。白爪草、ホワイトクローバーは、河原ですとか、あとは田んぼのあぜとかですね、いろんなところで見かけることできると思うんですね。で、主にそのカバープランツといって、雑草を抑えるというような目的で使用されているかと思います。で、繁殖力が強いっていうことで、植えちゃいけませんよっていうね、なんか動画をちょっと見かけたので、実際どうなんだろうなというのが気になったので、今回動画を作ります。で、鎌倉ファームでも、この白爪草、長年植えてきてまして、目的としてはですね、やっぱり雑草を抑えたいんですね。私は自然農というやり方でやってるので、農薬とかですね、除草剤っていうのは使わないんですね。使わない理由としては、まず一つはお金がかかるという部分と、二つ目は、やっぱりね、土壌に良くないだろうなというところで、使ってないです。使う予定もないんですけど。で、そうなると、例えばこういうですね、畝ですね、野菜が育つ畝、ここはもうね、しょうがないんで、こう草を刈るんですけど、それ以外の、例えば通路とかですね、そこの草も、雨の後とかどんどん生えてくるんですね。自分だけが作業してるときは特に刈らないんですけど、お客が来たり、人が来るときには、前もってですね、草刈りとかするんですね。おそらくですね、まあ、春から秋までがシーズンだとすると、どうでしょうね。月に2回ぐらいはガーって草刈りやらないと、ちょっと見た目が良くないのかなと。実際は人が来る前にもうやるって感じですね。で、これだけの面積があるので、そうですね。2、3日ぐらいかけてやる感じですね。もちろんその草刈りだけするわけにもいかないので、できるだけですね、その草刈りの手間を抑えたいんですね。ということで、ホワイトクローバーがいいんじゃないかということで植えてきました。で、継続して、ここをね、管理というか、やりだしてもう6年目ぐらいなんですけど、この6年間、2年に1回ぐらいこうね、なんか思い立ったように撒いてきたんですね。で、今年も2年ぶりに撒こうかなと、ちょっと気になりだしたので、今回動画を作ってます。で、私が撒く前もちょっと調べたら、繁殖力がすごいんで、撒かない方がいいみたいな記事があったんですね。大丈夫だろうってことで、私は撒いてきたので、実際じゃあどんな感じで繁殖しているのかというのをちょっと今日動画でご紹介したいと思います。白爪草なんですけど、歴史的に言うと、江戸時代に入ってきたみたいなんですね。オランダと日本は貿易があって、その時、ガラスとかを買った時に、箱にその緩衝材、その今で言うとプチプチみたいな代わりにこれ白爪草が入ってたと。そういった意味合いで、その白い詰め物ということで、白爪草みたいなんですね。で、今はいろんなところで、そのカバープランツとして使われていると思うんですね。そういう歴史があるみたいです。白爪草にはもう一つ大きなメリットがありまして、それはね、栄養分である窒素をですね、土の中に固定できるんですね。で、窒素って、どういう役割があるかっていうと、これはですね、昨日ちょっと、買ったごぼうなんですけど、こういう茎ですとか、こういう葉っぱのですね、成長に、必要な栄養素になりますと。で、特にその、食物の初期のね、生育に影響があるみたいなんですね。だから窒素っていうのは、畑には入れていかないといけないと。で、だったらそのなんかね、化学肥料とかでバンバン入れればいいじゃないかということになるんですけど、あんまり入れすぎると、今度実がならなくなるみたいなんですね。肥料ってたくさん入れると虫が寄ってくるんですよね。ちょっとこの作物もメタボになって、それがなんか栄養分ってことで虫がすごい寄ってきちゃうので、入れすぎるとそういう弊害があると。とはいえ適度にね補給したいんですよね。どうやったらいいかっていうと、その白爪草を育てて、窒素を土に補給させると。で、じゃあ白爪草はどこからその窒素を取ってるかっていうと、実は窒素っていうのは空気中にですね、いっぱいあるみたいなんですね。ただ、この空気中にある窒素をこういう、食物は、吸収できないので、根から吸収しますから、栄養は。なので、白爪草が、自らの根っこに、根粒菌っていう名前なんですけど、そこにその窒素を、保管するというか、白爪草を育てれば育てるほど土はね、豊かになるということなんですね。ですから、カバープランツというですね、雑草をこう抑えるメリットと、栄養を土に補給するという2つのメリットがあります。
以上がですね、メリットなんですけど、デメリットとして言われているのが、繁殖力が強いので、他のね、草とバッティングしちゃうと。それは確かにね、言われてたんですね。私は気にせず、巻いて今まで来てるので、ちょっとこの後紹介したいなと思うんですけど、ちょっと調べた感じだと、特にその芝生との相性が悪いみたいなんですよね。で、お庭で芝生を植えられてる方、たくさんいると思うんですけど、そういう方にとっては、一度入ってしまうと、もうね、ずっとバトルが繰り返されるということで、なんかちょっと毛嫌いされてる部分もあるのかなと。実際にですね、この生育がどうなのかっていうのをちょっと今から見ていければなと思います。こちらはですね、5番の田んぼになりまして、この周りにですね、白爪草、かつて撒いたんですね。ちょっといつ撒いたかまでも覚えてないんですけど、先ほどお話したように草刈りの手間を減らしたいので、至るところに、撒いていると思います。今この映ってるのが白爪草ですね。ちょっとアップで寄っていきたいと思います。こちらがそうですね。で、ここだけ見ると、白爪草しか生えてないと。植物にはですね、アレロパシーっていうなんか仕組みがあって、アレロパシーっていうのがあるので、白爪草がこうね、結構生い茂ると他の雑草が生えてこなくなります。そういったことで、カバープランツとして有効なんですね。で、ここだけ見ると、白爪草がかなり優勢ですよね。他の雑草はあまりないと。ちょっとここに草が生えたりしてますけど。で、こうなってくれると、私はね、こういう草抜いたりしないで済むんで、ありがたいですね。狙い通りというか。で、隣のここを見ると、かなり今バトル中というか、競り合ってる状況ですよね。これから言えるのは、こちらに、強い白爪草の運勢があります。ただこれがね、なんかこう無限に広がるってことはないようですね。やっぱり常にその他の草との戦いがあるというか。ですからね、一度植えたからって言って、全部白爪草になるとは言い切れないと思うんですよね。白爪草が生えやすいところは、割かし乾いてるところみたいなんですね。湿地には生えないみたいです。ですからちょっとこの後紹介しますけど、こういった、なんというのかな。段差があって、水が下に流れていくようなとこ、乾いているようなとこに多いのかなって気がします。水がなんか抜けないところ、ぐちゃぐちゃしてるところにはあんまりいないような気がしますね。ですから使うにしてもやっぱり向き不向きがあるのかなという気がします。ここにも塊がありますけど、ここも他の草と共生してますね。この辺にもいますけど、他の雑草も昔からいた草ですから、しぶといというか、そう簡単には勝たせてくれないのかなと。この辺とかもそうですね。今はですね、まだあんまり天気が良くないのと、まだ涼しいので、あんまりその雑草が生い茂ってないんですけど、これからその天気が良くなったり、暖かくなるとですね、雑草すごいんですよね。特に雨が降るとすごい成長してきて。で、今ちょっとここに映ってますけど、名前もわからない稲科なんですが、4月の時点でもうこんな大きくなっちゃってるので、これほっとくとですね、どんどん大きくなっていくんですよね。これは昨日ちょっと買った稲科なんですけど、こんな感じでですね、非常にたくましいというか、今の段階で切るにも取るにもすごい苦労しました。これがですね、大きくなったらもっともっと大変になるんですね。ですからこういった雑草を抑えてくれるだけでもすごいメリットがあります。昨日ちょっと時間があったので、たくさんこういう稲科の雑草を切ったんですけど、今年はちょっと美しい田園を目指しているので、これとかもそうなんですが、4月の段階でもうこんなに大きくなってしまっていて、これほっとくとね、夏になったらもうすごい大きくなるんですよね。
こういうね、雑草を抑えてくれればありがたいんですけど、通常はですね、これ引っこ抜くのすごい大変なので、大きくなったら定期的に草刈りするということなんですね。だから非常に手間がかかります。手間がかかり続けます。先ほどお話した、抜いたやつなんですけど、植物のですね、成長点についてちょっとお話したいと思います。この辺で切ったとしますよね。そしたらまた復活してくるんですよね。というのは、植物の成長点っていうのが、この辺にあるんですよね。この地際。このギリギリのとこ。この白いとこですね。だから、この下で切らないと、また復活してきちゃうんですよね。で、ここで切るってね、結構大変だと思うんですよね。もう本当にね、際で切らないといけないので。ということで、根っこから抜かないとダメですよっていうのはそういうことなんですね。これがね、邪魔だからって言って、この辺で切っててもまた復活できちゃうと。ただ、このね、成長点より下で切るのってすごい大変なんで、実際は無理なので、こうやって根っこからね、抜かないといけないんですけど、見ていただいてわかるように、かなり根っこがびっしり張ってるんで、引っ張っても抜けないです。鎌でね、ゴシゴシやりながら昨日抜いたんですね。すごい疲れますと。なので、楽にね、管理するにはやっぱりカバープランツを植えた方がいいのかなと思います。この辺は畝があるところですね。畝と畝の間の通路にも、植えてありますと。ちょっと寄せてみますけど、完全に白爪草だけが、やっぱりね、優勢ってわけじゃないですね。この橋の周りには、もうずっとですね、イネ科の葉っぱが、切っても切ってもいるって感じですね。気合を入れて引っこ抜けばいいんですけど、引っこ抜くのも体力を奪われるので、時間を奪われるので、ついつい草刈りだけで済ましてしまうと、永遠にこの、いたちごっこというか、繰り返される感じですね。ここは一番の畝になりまして、ここはね、ニンニクを植えてるんですね。で、隣の畝が2番になりまして、ここはニンニクと、奥にごぼうを植えてますと。で、この間の、畝の間ですね。ここにもね、白爪草植えてきたんですけど、どういう状況かちょっと見ていきたいと思います。この1番と2番はですね、全体的に言うと、ちょっと低い位置にあるんですね。ですから、あんまり水はけがもともと良くないところになります。こういう畝はね、ですから高くして、水はけがいいようにしたんですけど、この畝と畝の間の通路のところはですね、どうしても水はけが悪いんですね。で、結果的にですね、ちょっと見てみますけど、こういう感じで、ちょっとぐちゃぐちゃしてますと。はい。で、こういうところにはほとんど白爪草いないですね。人間の思いとは裏腹に、植物は正直というか、植物が得意なところでしか生育できないんですよね。こういう湿ったところでは白爪草は生えられないという感じになります。ここは2番の田んぼになりまして、ここがあぜですね。で、この一角だけは白爪草が、なんとか縄張りを主張してるんですけど、それ以外については残念ながらそうでもないです。私は白爪草を植えるときに、土を削って白爪草を撒いて、また土をかぶせてみたいなことはしてないんですね。こういったところから種をまいて頑張れみたいな感じでやってるので、なかなか生育が悪いんですけど、それでも生き残ったのがこのエリアですね。この白爪草がね、全部広がって、やがてこのあぜを全部覆ってくれるといいんですけど、なかなかそういうわけにもいかないみたいですね。
入り口に向かう通路になります。ここにも撒いてまして、ここはね、わりかし乾いてるところなんで、結構優勢になってきました。この辺とかは結構期待通りにシロツメグサが生え出してますね。ただ普段歩いてるところはやっぱり踏まれすぎているせいか、何も生えなくなっちゃってますね。まあこの辺もうまくいってますね。まあこういう感じで覆ってくれるとすごいありがたいですね。こちらはですね、小川沿いの通路になります。ここは結構水はけがいいので、発育には良さそうですね。まあこんな感じで期待通り、はい、育っています。で、今映ってるの、これもね、シロツメグサなんですね。シロツメグサって可愛いイメージがあると思うんですけど、なんかね、時折こうやって、こんなすごい大きく背が高くなるやつもいるんですね。この辺はなんか、こんな感じで背が高くなってます。こうなると邪魔なんで刈りますけど、こう見るとなんか背が高くて、一体何の草だろうっていう感じですけど、こういう風な成長を遂げるやつもいますね。この辺のこういうイネ科が厄介ですね。ここまで大きくなるともう、本当に除去するのも大変ですし、先ほどお話したように成長点の下から切らないといけないんで、実際はもう掘り返すしかない感じですね。いかがだったでしょうか。ちょっと鎌倉ファームぐるっと一周して、シロツメグサの発育状況をお伝えしました。思ったよりもですね、強くないかなというのが私の印象ですね。もっともっと抑えてくれるとありがたいんですけど、やっぱりね、自然の植物との戦いなので、そう簡単ではないのかなと思います。私が一回草を全部刈って、土をほぐして、それでシロツメグサの種をまいて、で、まだ土をかぶせてみたいな、そういうところまできっちりやればまた結果は違うのかもしれないですけど、通路にね、そこまでやるのはね、なかなかちょっとまだ厳しいです。なので、今まではね、本当にしっかりとシロツメグサを育てたことはなかったんですね。正直今までね、そういった余裕もなかったので、これからですね、後ろにあるこの3番の田んぼのあぜについては、シロツメグサをしっかり育てていきたいなというふうに考えてます。今年からですね、稲作の動画を週に1回、更新していこうかなと思ってますので、今後ですね、ここの後ろにあるあぜというのも、ちょっとね、きっちりやっていかないといけないんですね。同時にシロツメグサを育てて、願わくば、来年はもう全部シロツメグサだけのあぜになったら素晴らしいなというふうに考えてます。それをやるにはですね、本当に雑草との戦いなので、どこまでうまくいくかわからないですけど、ちょっと今までよりも真剣にシロツメグサを育てようという気持ちでやっていきたいなと思います。そういうことをやってきますので、単純にですね、シロツメグサを植えたら、もうね、繁殖力がすごいから、植えない方がいいというんではなくて、うまく付き合うやり方とかですね、そういったものもご紹介というか提案していければなと思います。で、同じように繁殖力が強い毒ダミとかですね、あるんですね。毒ダミがすごいね、一時バーって広がることもあるんですね。ここはそうでもないんですけど、入り口寄りの通路とか、あと私の家の庭とかもですね、一時バーって毒ダミが広まることもありました。ただですね、毎年ずっと広がるかってそんなことないんですよね。なんかね、定期的にだと思うんですけど、ある年はすごい広まって、翌年になったらおとなしくなっちゃってと。そのバーって広まった年だけ見ると、これは危険だとか危ないってね、すごいインパクトがあるんですけど、決して毎年そうかって言ったらそんなことないんですね。教科書で見ると、ドクダミはシロツメグサは繁殖力が強いから植えない方がいいってことになっちゃうと思うんですけど、1年、2年、3年とか長い目で見ると、そうでもないんじゃないかなというのが私の経験上の答えですね。今年はこの3番のあぜにシロツメグサをちょっと育っていこうと思うので、稲作の動画でちょろちょろ映り込むと思うんですね。その辺でどれぐらいね、生育するのか、どれぐらい
強烈に育っていくのかというのをちょっとね、見ていっていただければなと思います。といったところで、今回はシロツメグサの生育についてお話ししました。ご視聴いただきありがとうございました。